早々のフリーレン第12話本物の勇者見ていきたいと思います。ヒンメルじゃないの？え、ヒンメルのことじゃないのかな。ヒンメル以外にも勇者がいてっていうあれなのかな。まあ、前回のね、あの北側諸国の冬っていうので、あのなんだったっけ、クラフトだった気がする。いいね、かっこよかったよ。でもなんかあれすごいよな、ほんとまた何百年か後にみたいなこと言うじゃん。すげえエルフの会話やって感じがしたよね。とんでもねえ希望だよもう。まあでも本物の勇者ヒンメルではないのかと思うけど、まあ早速見ていきたいと思います。もしこの動画良かったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローお待ちしております。よろしくお願いします。よいしょ。もうとうとうクマモンが見えなくなったよ。寒い。はい、それでは D アニメストアで再生していきます。3、2、1スタート。 0.5 秒ぐらい遅れた。なんかね、コメント欄でさ、これのフル、夜遊びのこの勇者のフルを聞いたっていうか聞いてるリアクションが見たいですって来て、あれ音はめるのめんどくさいから音なしでやっていいかな。まあ今日で多分半分、ツークールでしょ。だったら半分にはなるから。ならねえのか。ならんか。本編開始。第12話本物の勇者。29年後北川署。シュベア山脈。寝た。かっこいい。手は空いてるし。あら。かわいい。未来の勇者。うん。
笑った？なんか言ったんか。かわいい。わかんねえよな。ほん、剣の里。いくつ？先々代か。
ほう。すげえ。一瞬や。え？抜いたんじゃねえ。抜こうとしてん、なんか一瞬映ったよ。マジ監視。北川がしょ。アペティート地方。覚えて。かわいい。本当にあんの？え？
最低エッチだった、下品なだけ。お兄ちゃんかな。親父。あらー、つけてる。あれでしょう、多分銀色のやつ。なんだこれは。そうなの。でけえな。
げえ。はあ。何も聞いてねえのにな、急にエッチって言われるんだよ。またいい話だったな。まあでも最初の方はね、あの剣抜かれてなくて、本物と偽物とっていう感じだったな。でもね、そのまあ勇者の剣を抜いてなくても本物になったんだもんな。だって魔王を倒したんだもん。本物だよ。でなんかその後のあれもよかったよな。なんかフリーレンが言ってた、なんかなんだ伝説っていうか、なんかそのすごいのがなんかだんだん変わっていくみたいなさ、もっと後には多分原型もないぐらい変わってんだろうみたいなこと言って、理想がどうのこうのみたいなさ、あーそっかーと思って、でそこでまあシュタルクはお兄ちゃんを思い出してさ、誕生日でハンバーグが以前からお兄ちゃんから繋がってた、一生懸命頑張った精神よかったなあれ。なんかあんのか、いまいち想像できんけど、盗賊嫌悪か。ほう、サブ隊が本物の勇者よ。まあやっぱヒンメルよな。そうだもんな、そうなるよ。すげえおもろかった、おもろかった、おもろかった、いやまあおもろかったはおもろかったんだけど、なんか違うな、おもろかったって簡単に言っちゃいけないような気がする、なんか多分これいいな。誕生日でかいハンバーグを食おうな、みんな。俺誕生日もう今年終わったから来年だね、来年の誕生日はでかいハンバーグだよ。みんな一生懸命頑張って勇者なんだ。送ってもらわないといけないのかな。自分で作ってもいいんじゃない。ハンバーグってどうやって作るの。ハンバーグ作れないんだけど。これで半分のカウントでいいんかな。4、1、2、3、4、5、6、7、8、9、9話の可能性もあるんだよ。1話から4話がをまとめて第1話ってしたらこれは9話になるんだよ。半分いってるのかいってないのかよくわかんねえ状態なんだよな。
どうなんだろうか。一応配信上ではね、区切りとしては今回がもう12話っていう扱いにはなっていくんで、他の作品で見るとどうなんだろう。他の作品はまだ7話8話9話とかそんくらいか。じゃあ9話っていう扱いでいいんじゃないかな。ブツブツ喋ってるよ、また早く終わる。お兄ちゃん、お兄ちゃん、いや、やっぱな、お兄ちゃんなんだよな。終わった。終わり。もしこの動画良かったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローお待ちしております。概要欄の方、リンク貼っておりますので、そちらのチェックもぜひ。ということで、曹操のフリーレン第12話、本物の勇者でした。ありがとうございました。バイバイ。